こんばんは、小田えりなです。イエーイ。どうも。こんばんはじゃない、こんにちは。もう明日です、ソロライブ。もう明日になっちゃいました。ということで、今日も練習をしてラーメン食べて、雷鳴ってる、嘘。ラーメン食べてって感じなんですけれども、いよいよだ、楽しみ。もう明日ソロライブっていう感じで、もうほんとなんか本当に明日って感じで、あっという間なんですけれども、めっちゃ楽しみです。うん、昨日もお散歩して、お散歩しながら MC で何喋ろうって思って、道を一人で歩きながら喋ってました。一人で独り言。うん、明日卒業するの？だって、え？でも本当にマジで MC どうしようと思って生きてます。明日来てくれる人、はーい。はーい、だって、お、嬉しい。待ってます。当日券の情報ください。だって、なんか当日券とかそういうの多分やってやるのがうちの事務所のスタッフさんのなので、全然めちゃくちゃ融通きくと思います。なんかマジでちゃんとした音楽会社の方とかイベント会社の方じゃなくて、YK エージェントのスタッフがやってるので、当日券お願いしますって言ったら、はいって、全然いけると思う、普通に。うん、なんか普通に行ってスタッフに話しかければいけると思う。ポスターかっこいいね。だって、ありがとう。楽しみや。ぜひグッズも楽しみにしていてください。嘘だよ嘘だよ。だって、え、スカジャイリちゃんかっこいい、ありがとうございます。そうですね、明日楽しみ。でも明日が終わったらもうないって思ったら結構やばいです。これからね、どうやって生きていこうって感じですが、うん、次回からは本当のソロですね。だって、そうだね、確かにソロライブって言わなくなるのかも。普通にライブ、ただの普通のライブっていう名前になるのかもしれないね。確かに AKB48 っていうグループに属してたからソロライブだったけど、もうこれからはソロライブじゃないんだ。それが当たり前だから。
一人で歩いていくのね、だって。そうですね。楽しみ楽しみ。今回終えたらまたライブできるように頑張ろうだってよ。マネージャーありがとうございます。頑張ります。うん、本物のお代理推しが集まるね。ね、4月2日楽しみで、自分的にも9年目最後の日で10周年、もう4月3日からは10周年、10年目なので、あ、11年目かだから、ね、節目でもあるし、そう頑張ります。うん、やっぱり独特のセットリストかな。でもなんか AKB の曲もあるから、その時はぜひコールとかもしていただきたいなって思います。してくれるかな。なんかそう、あ、コールも待ってます。それはちょっとだって、今日も素敵ですね、ありがとうございます。ペンライトも必要だね、楽しみ。あのペンライトどういう感じに見えるのか楽しみです。リサイタルのグッズむちゃくちゃ可愛いね。嘘、嬉しい、ありがとう。喉治ったから声出せるの嬉しい、いっぱいコールします、ありがとうございます。うん、嘘タワーだらけ。嘘ね、めっちゃ嘘ですってめっちゃ来てる。嘘だよって、これ何、無料のやつ。今日嘘ついた、だって。え、嘘つきたかったけど嘘つけなかった。嘘って午前中しかついちゃいけないんですよ。だからね、もういいやって思って。うん、嘘聞きたかったなって。もういいよ、来年来年。卒業が嘘だったらよかったのに、だって。え、この後に及んでさ、この後に及んでまだ卒業しないでって思ってる、思ってる。卒業嘘であれって、卒業しないで、卒業嘘だよねって言ってほしいぜ。いる、この後に及んで。卒業セレモニーもあんなところで素敵にしてもらって、卒業発表してからもう結構 4ヶ月ぐらい経って、いやもうね、もう本当にやめます、絶対に絶対にやめます、卒業します。うん、絶対に絶対に絶対に何があっても卒業します。うん、
業セレモニー素敵でした。ありがとうございます。エリちゃんドレスとっても似合ってた。ありがとうございます。23日絶対に劇場行きたい。待ってます。いや楽しみです。桜味のもの何か食べましたか？食べました。昨日も桜シフォンケーキ。写真集発売もありますね。そうだよ、写真集も発売するし、楽しみなことばっかりですよ、うん、4月はいろいろあるね。そうですね、4月はそう、4月はめっちゃいろいろありますけれども、やっぱ5月に入ったらね、もう本当に一回探さないでください状態になるかもしれないんで、もう本当4月よろしくお願いします。今バースデーイベント申し込んで、ありがとう。それな、バースデーイベントもやるので4月25はお願いします。ちょっとね、4月はソロライブに、バースデーイベントに、写真集に、皆さんちょっとすごくね、貯金を崩すタイミングだと思いますけれども、楽しみましょう、楽しんでいきましょう。貯金を気にしてくれてるそう、貯金気にしてます。貯金崩してこう。貯金を気にしてくれてありがとう。いえいえいえ、貯金70万しかないって。え、じゃあ写真集一冊2000いくらだから500冊ぐらい買えるかな、うん、いや楽しみですね。うん、明日リサイタル頑張って。ありがとうございます。じゃあ頑張ってきます。ありがとう。じゃあそろそろ配信終わりたいと思います。明日はソロライブよろしくお願いします。来てくれる方楽しみましょう。ではランキング読みます。いきます。どうやって見たっけ、これか、あれ、ん、
ランキングの見方忘れた。これはこれこうか。13位ラピス、12位ユイ、11位キョンシーアットパンダ、10位マッタ、9位筋肉愛好家、8位ファデル、7位カホ、6位アキモン太郎、5位マコピー、4位 YSNR さんアット頑張って、3位クルリン、2位マートダシ、そして1位はマッカーシーアットおダシ、ありがとう。はい、ということで今月もう4月になったということでね、楽しんでいきましょう。バイバーイ。